膜はまあこんな感じで今回貼ってみたんですけど、私も焚き火するの初めてなんですけど、今回ちょっといろいろ揃えてやってみました。まあ意外に火がつきますね。正直このマッチちょっと指やけどしちゃったんですけど、全然火つきますし、この斧ですか、斧でも結構綺麗にね、これそんな高いやつじゃなかったんですけど割れますし、これでちょっと初めてねファイヤースティック使ってみたんですけど、うわすっげえめっちゃ燃えるでこれ。うわこれすごい素人でも全然ちょっと指やけどしたわ。スティック使ってみたんですけど、まあ全然ワイヤースティックもまだ下手くそですけどできましたので、このようにこれ炭用のやつなんですけど、実際これでちょっと今やってますね。で新しいアイテムとしてはこの前の、DOD さんのテーブルですね。これ結構伸び縮みして安売りだったんで買ったんですけどね、この下にもバーナーとかを入れて使うことができるのでめちゃくちゃいいんじゃないかなと思います。あとこれですね、これは火を怒らすやつですね。こうやってであとはこれですね、これもちょっと買いましたね。炭用の薪を挟むやつですね。ちょっと使ってるのでまだ硬いですけど、こんな感じで、あと焚き火シートと、この焚き火した時の膜ですね。これはキャプテンスタックさんのやつを買いました。トータル的にやっぱり全部黒で押さえたかったんで、こうやって黒の感じで全部ちょっとまとめてみた感じですかね。いやーしかしここは景色がいいですね。どんな感じかって見ますか皆さん。もうね、いやー本当にこんなねのどかなところでね、本当奥に入ってきたんですけど、本当誰もいなくて、本当のんびりした場所で、いいとこですね、ここはね。で、ここ無料で使えるので、しょっちゅう来てしまいそうなような場所ですね。ロケーションもいいし。ということで、だいぶとね、炭が本格的に凝ってきて、もう目がめちゃめちゃ痛くなってきたんで、次ちょっと料理を焼いてるとこのシーンまでちょっと一回止めますね。朝の特に